それがどっか片隅に残ってるっていうか、まあなんかもしそれでプロレスラーになるんだったら、スターダムがあの女子プロレス界だと有名だからスターダムに行きなよみたいな、がもう本当にそのいろんな選択肢の中で一つあって、で帰ってきてまず家がないんですよ、帰る場所が、帰る場所を捨ててアフリカに行ったようなもんなので、だからなんか家がないと思って、でスターダムのホームページ調べたら寮があるってなってたから、あ、ちょっと待って、これじゃ、これあれだな、家見つけられたかもしれないっていう、もう軽いノリで会場に足を運び、はい、で、もう本当直談話ですよね、社長に。その日のうちですか？その日のうちに、もうなんかアフリカから帰ってきたまんまのなんか民族衣装みたいなの着てましたもん。アフリカの布のワンピースみたいなので行った記憶がある、はい、で行って、でそう、初めてプロレスも見たこともないしルールもわからなくて全く興味がないけど、家見つかったみたいなぐらいのノリで行って、で本当にその社長が出てきて、まず最初の第一報が、あの、寮あるんですよねって言ったもん。プロレスラーになりたいんですじゃなくて、あの、ここって寮あるんですかみたいな感じで、で社長が、あ、寮はちょうど空いたんだよねみたいな、なって、あ、やった、家見つかったラッキーっていう感じです。もうそんなんで初めて、はい。その日試合見たんですけど全く記憶なくて、なんかもうそんなことよりも、あ、よしよし家見つかったみたいな、あ、これから東京で暮らすんだぐらいの感じ。聞こえる？ちゃんとやめてね、コナタ。
これデビュー前だから、デビュー前これね、どういう状況なのこれこれこれどういう状況、覚えてないよ、誰か覚えてる人いるんだ、これどういう状況なのこれ、ちょ誰か覚えてる人いる、なんで泣いてる、なんで泣いてるの、何これさ、これさ、ヒゲさ書いてるのこれ、覚えてない多分すごいなんでこんな悲しそうな顔してるのこれさせられてるし、どう見てもどう見てもこれさせられてるし、誰かにあれじゃない、あの最近、ね、大人気ジュース美味しい、ね、生まれた、うん、あのF さん、え？花食べ過ぎ、うるせえ。そう、F さん食べるしか楽しみがないんだよ。ドリーさん、花一人をうるせえ、食べるしか楽しみがないんだよ。じゃ生まれた。食べ物しか私は癒してくれないんだよ。ゆうかさんがなんか多分、うん、あのゆうかさんね、裏切らないから。ご紹介しなって言われて。で、うん、もちろんそれは、いや、しましますって言ったら、なんか、確か、三村が、ドラえもんのモノマネができるっていうか、得意なんだよ。うん。うん、ネタで持ってて、で、うん、なんか、三村が多分書かれてて、こうやってドラえもんの、うん。で、これでドラえもんのやつやねよ、みたいな、うん、風花さんが言って、え、頑張ります、みたいな感じでやってたら、なんか、なんでか知んないけど、なんか、三村か風花さんに、え、じゃあもうね、今日のもかな、今日のちゃんもなんかドラえもんなったらいいよみたいな感じになって、それで泣いちゃったの。でドラえもんになりたくないって、ドラえもんにされて泣いちゃったとかすごいやりたくない、かわいい、本当はドラえもんと同じなのかと言えないぐらい、ジャングルパイソンのおっぱいはかわいい、あの新人のね、もう先輩が言うこと絶対みたいな、本当、はい、ドラえもんやります。この時のジャングルさんと同じくらいジャングルさんのおっぱいは可愛い。この時の方が可愛かったで、多分張りがあって。赤コーナー150センチ48キロ、新潟県新潟市出身、ついに本日デビュー戦、うん、星野いつき。
全然期待してなかったんですけどね。本人いなくなっちゃう。全然期待してなかったんですけどね。うん。それでもだからなんか期待してない分これからが楽しみだし、天性の可愛さがあるからね、やっぱやられてやられてそれを耐えて立ち上がる姿っていうのをね、しっかり見せて、ね、見せていってもらいたいかなって。あ、それを今日引き出してあげたって感じですよ、うん、まあそうですね、いい仕事しちゃいました。ありがとうございます。ちょっとじゃあここからだからね、ここから頑張ろうね、一緒に。お疲れ様。今度は、これ持ってやっていきます。それでは2回目ミュージックスタート。ウォーキング。お疲れ様でした。あのコナタンは最近生配信をスターダムがやってる時に裏でずっとうちらのセコンドにもつかずにずっとパソコンの前でスパチャしてる。そう、スパチャの対応してんの。コメントにめちゃくちゃ言ってる。スターダムの中でもあのコナタンはスパチャ担当みたいになってて、あ、じゃあ今日もやってくれるのかなって思ったんだけど全然。あ、これ、じゃあ、あの、パソコンで返したらいい？試合のないプロレスラー。大丈夫？本名出ない？あ、本名が出るね。出るね。Tシャツかわいい。すごい、これフルで全部流してくれるんですか？みたいだね。ね。ナチスミレってこう見ると身長高くない？うん、大きい大きい。ナチスミレは、ショーツーさん、ライフスタイルがいいんだよ。ショーツーさん、ありがとうございます。足も長い。ブロンコ。でも受けてる気分は。受けたくないのにさ、今受けたいって思ってるの私だけ？え？ブロンコ
コ受けたいと思ってんの？ブロンコ嫌だ嫌だ、ブロンコだけは嫌だ。ブロンコですら恋しいの私だけ？ブロンコだけは嫌だ。嫌だよ。昔さ、夏すみれ清水してたじゃん。うん。あれは嫌だね。あれは本当に嫌だ。受けたことある？あれ本当に嫌だ。もう影のこの水に吹きみたいなのもすごい嫌だもん。私あれさ、影ってさ、セコンドにもするじゃん。セコンドじゃないわ。スピーチャービンさん、スパチャありがとうございます。あれ私避けてたもん、いつも。ブロンコは避けることできるの？それ避けるんだよ。来るじゃん、来るの分かるじゃん。で、私一回避けて上がった T シャツはオンラインで販売中です。あ、TCS 最高です。です。いやでも、ちょっと私がやられすぎてない？いや、いつもやられてるんだって。でも結局自分がそれを求めるんでしょ。知ってる。いけ。いや、そうだね。ただ知ってるもん。なんか頑張れ、助けたいって気持ちになんないよね。なんかもっとなんか気持ちよさそうだな、今日もって。私いつもさ、2人がさコーナーに控えてるじゃん、うん、見てるのにさ、うん、自分で戻ってこいみたいなさ顔するの。私見てるから、マジで。バレてる。でもこの格好じゃもうできないです。え、できないです監督、もうこの格好じゃもうこれ以上できないです。いや、そんなこと言って3点倒立できるでしょ。いや、3点倒立もできないです。もう何のプレーか分かんないです。もうじゃプレーとかじゃないじゃん、これプレーとかの話じゃないじゃん今日は。違うんです。真剣にトレーニングをやる回でしょ。何がプレーとかになってるの？違う、どっからこうなったの？だってこれとすごい、この格好でとかじゃないじゃん。俺の反対を押し切ってこの格好で3点倒立するために上京したわけじゃないんですよ。先生じゃない、監督。先生じゃないよ。中野タムをやりたくて上京したわけじゃないんですよ、うん、あーでもね、はい、やんなきゃいけない時ってあるの。はい、やるかやらないかしかない時に、私がジャングル諦めるの、うん、待って、この3点倒立、この格好で3点倒立をしたら売れるんですか？売れると思うよ。だってほら、視聴者600人になったよ。本当だ。この超えられなかった100人の壁を、あなたが着替えたことによって。待って、先生じゃない、監督、うん、私が700人になるまで3点倒立はしません。そんなじらす？そんなに自分がいい女だと思ってんの？だってじゃあ3点倒立した後に700人いきますか？じゃあそれはいくよ。本当ですね。うん、700人になりますか？3点倒立いくって。いく、絶対いく。行く、絶対行く。じゃあ監督の言うことを聞いて、うん、やってみます。こっち向いてね、ちゃんと。いや、さすがにそれやばいところが見えるじゃん。顔ね、こっち向いて、ね、顔そっちに向けたらやばいところが見えるじゃん。もしものことがあった。でも確かにタイトスカートだから大丈夫っていうのはあるかもしれない。あの、足を広げずにやれば大丈夫。本当に、うん、放送事故起きない？バンされない？バン。大丈夫、大丈夫。本当？あの、スタッフさん見てると思うんで、もし何かやばいものが見えたら、すぐにバンしてください。その瞬間、大丈夫。終了になって、ジャングルブートキャンプも、もう永遠にできないかもしれない。でも、そのリスクを背負ってでも、これはやる価値があるんですね。あるあるある。わかりました。じゃあ、やります。こっちじゃダメ？こっち向きじゃダメ？こっち向いてほしいな、やっぱそこまでしたなら。大丈夫かな、本当に。何分？何分？何分やる？30秒？半だった。30秒やる？この間3分半だった。ああ。
3分やる？とりあえずか、数えてね、じゃあ。うん、数えてるよ。本当に7分いくんだよね、やったら。ん？行く行く行く。でもこの時点で見えてない？ああ、ギリギリ見えてない。いいじゃん。あ、じゃあ、あげるとき危険だ。それでいいじゃん。それでいいじゃん。うまい。いいよ。調子いい。お願いします。数えてる。あ、めっちゃいいじゃん。こうやってしょ。うん、顔もなんかいい感じだよ。なんか。顔もいい感じ。ちょっとさ、あの、犬神家みたいにできるんじゃない？ちょっと。いや、でもこれただ。おいいね。あれいいね。いいね。見えるじゃん、普通に。見えない。いい感じ。もう頑張れってスパチャ来てる。多分さ、戻るときやばいわ。いや、そんなの大丈夫、気にしなくていいよ。もうすごいって。何分？まだ1分もいってない。1分もいってないの？うん、大丈夫だよ、見えてないから。あの、顔もすごいいい感じだよ、顔も。めっちゃきつい。いい感じ。いい。うん、すごいいいよ。すごい。増えてる。本当に？666人。え、すごいじゃん！ 66人増えた、あの、やるやらないの下りから。めっちゃいいよ。なんかもう足とかすごい綺麗だもん、なんか。落ちてきた。スカート。足すごい綺麗。そのスカートがちょっと見えてる、足とかめっちゃ綺麗。あ、いいね、それ。ダメだ。耐えて。顔も可愛いし、なんかスタイルよく見える。三点倒立してると。スカート直せないかな。あ、いける。いいじゃん。2分26秒。まだ頑張って。いい感じ。え？落ちてきた。こう着々、あ、お、すごい。689人。めっちゃ増えてる。もうちょい700いくよ。めっちゃ増えてる。2分47秒。あ、そうそう、犬神家をすればずれないから。あの、押さえて、犬神家で。そう。落ちたら、このまま落ちたら、まるで。このまま落ちたらめっちゃ面白い。ドンって、いきなり。そう。いい感じ。3分超えたけど、もうちょい頑張ろう。3分。30秒頑張る。うん。さすが。いいね。あ、700超えた。よかったじゃん。ほら。これでもうちょっと。何してんの？ちゃんと、ふざけないで、ちゃんとやって。倒れそうになるの？ふざけないで、ちゃんとして。ふざけてないで。いや、そのパンツとか。やばい。お、3分37秒。3分37秒。40秒。よかった。めっちゃよかった。すごいよかったよ。なんかこんなにできると思わなかった、正直。ジャングルが。かけたかもしれん。大丈夫、最初からハゲてるから。そのハードな練習を一緒に乗り越えて、でデビューして、でやっぱりなんかプロレスって信頼関係、どんだけ敵だとしても絶対に信頼関係があるんですよ。そうで、やっぱそういう
選手とはどんだけでもぶつかり合える、うん、お互いを信じてるからこそどれだけでもぶつかり合えるんですよ。 それは本当敵味方関係なくあるっていうのが、quello francese per favore parli italiano le français ça va bien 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 ça va tu ne parles pas italien japonais oui per favore parli giapponese per favore giapponese d'accordWatanabe Momo とジャングル京奈の一戦へ。5年近く生え抜きとして切磋琢磨を続けてきた存在。激しい感情が交差する両者のバトルだったが、突如大江戸隊が乱入。ノーコンテストの結果にジャングル京奈は怒り心頭。絶対許さない。解散するのは DCS じゃなくて大江戸隊。やめろやめろ、ほんと。全然あれ聞こえちゃう。その、初めてできた彼氏の名前聞こうよ。いや、待って、うち一個ね、いいのっていうか、多分、何多分、いけるかなっていう質問があって。お、何うちが、その、ジャン時代、一回試合中に、記憶飛んだことがあって。試合中ね、とある技で。記憶が飛んで、その後控室で私はずっと「ここどこどこだよね」って ここどこどこで今日どこどこで試合してたよねっていうのをずっと言ってたらしいのよ。なんかもう頭バグって、でその土地の名前、はいはい、あれその話聞いたことあるわめっちゃ面白い、ね、しためっちゃ面白い。あ、それいいんじゃない。じゃあこのジャングル強なアカウントらしき人物に質問です。夏子がジャン時代に記憶が飛んで、夏子は一体どの会場に飛んでいたでしょうこれでもいいね。これだってでも選手しか分からんからな。分かんないんじゃない。多分そう、選手しか分からんはず。いやでも分からへんで、なんかさ、変に関係者気取りのさ、俺あいつ仲いいよみたいな、うっとうしい、なんか地方のプロモーターみたいなやつもおるやんか。うん。で、その可能性もありえるよ。で、だからその地名が合ってれば本物だと思う。だってうちこの話してないもん、誰にも。誰にもっていうか、そういうなんか。もう一問です、もう一問です。もう一問？そうそう。とりあえず今これまだ答えてないでしょ。
まだ答えてないでしょ。考えてるんだ。考えてるのかな。いやでも、本物だったら考えても、でも、ペナルティ47都道府県だからね、47分の1だからね、答えは。なんなら本物だったら、県とかじゃなくて、土地名じゃない？え、だってそうじゃない？あの場所。確かに。さあ、答えられるかな？あ、来た。ひょうなジャングル。1月3日新木場の試合で夏子は試合後札幌で試合してると言っていた。本物だ。にさ、そのさっきの出てきたジャンキョーと2人でさ、あの激辛飯を食うみたいなロケのね仕事があったと。ほんで、夏子も多少はその辛さ平気だけど、何軒目かに行ったラーメンがあまりにも辛かったと、もうとにかく。でも一口食べた瞬間に辛さでついむせて吹いたんですよ。いや夏子はぶわって吹いちゃったと。でもカレーカレーってやってる中、当時同じジャンにいたユニットにいたジャン教は、夏子が吹いた後のラーメン、うん、同じドンで食べなきゃいけない。でも夏子がその前に吹いてしまった。そのラーメンを普通に食べて、美味しいって言った。で、私はこの話を聞いた時に、これまさに三成と義経だと思ったの。で、これ何かって言ったら、あのね、うん、石田三成というこの関ヶ原の合戦というものを巻き起こした西軍の総大将がいて、で、うん、彼はちょっと性格上なんだろう、人に誤解されやすい武将だったわけですよ。石田三成はちょっとこう不器用というか、言葉足らずちょっと冷たく思わされるみたいな。で、あんまりいざ関ヶ原の合戦をやるってなってもあんまり味方が集まってくれなかったわけで、その中大谷義継は、いやいや、あなたね、と、あなたのこういうところの、普段こういうところがダメなんだよっていうのをいろいろ本人にちゃんと直接言った後に、それでも私は石田三成のために命を捧げようってなったわけ。じゃあ、なんでそんなに嫌われ者だった石田三成に大谷義継が命を捧げたかというと、大谷義継は、ハンセン病っていう病気をその当時患ってて、至るところから膿が出ちゃってたんだよね。で、ある日、秀吉に招かれた茶会の席で、みんなが一つのお椀に継がれたお茶を回し飲みしていかなきゃいけない。それはもう豊臣秀吉が立てたお茶だから、飲まなきゃいけないってなった時に、いざ大谷義継の番が来た時に、こう飲む時に、膿がお茶に落ちちゃったわけ。で、周りの武将は、え？って、うわ、ちょっとこれ飲みたないわーってなる中、石田三成だけはそのお茶をずっと飲み干して、とっても美味しゅうございましたって言ったわけ。大谷義継が恥をかかないようにぐっと飲み込んで、その場を収めたっていう、その出来事で大谷義継は、あ、もう、
私は石田三成公に人生捧げようというわけで、この関ヶ原の合戦西軍について戦って最終的に自害を果たしたわけですけども、そう考えたらね、あんたは大谷通なんだからね、狂気使うなよおい石田三成公の日救ってもらったじゃねえのか、あの時痛み止め飲みながらとか、あ、うん、あ、今は肩に注射打ってもらわないと、あの、うん、痛みが出てきちゃうから、試合前に肩に注射打ってもらって、それで試合とかしてる。ずっとじゃあ続いてるんだね。ずっと続いて、でもそれも多分体にめっちゃ悪いっていうか、うん、デストロイト？ステロイドです。あ、ステロイド。ステロイドなんかもう、じゃあ、カタカナ、ほんと、苦手な。間違えた、今。デストロイド。似てるじゃん。わざとでしょ、絶対それ。わざとじゃない、わざとじゃない。ほんと、カタカナ、マジで苦手。で、フランス語できる。デストロイド。フランス語しかできるんだじゃん。ほんまにじゃん。何の話しようとしたか忘れちゃったし。あ、そう、ストロイドってもう、名前的に体に悪い。ステロイドね。え？ステロイド。何が違った？ストロイドじゃない、ステロイド。言ったって、ステロイドって。あ、同窓会帰りに豪雨にあって、彼の家に緊急避難して着替えたけど、なかなか襲われない、塾女。どうぞ。乾杯。飲み直そうね。こぼしちゃった。ごめん。ごめんね。こぼしちゃった。ごめん、これ。仕事できるやつなのに。ごめんね。どうしよう。どうしよう。なんか拭くものある？これ、洗って返すね。乾杯。
口にほら、おにぎりのご飯が、ご飯粒がついて。ねえ、もうさ、もう遅いから電気消してもう寝よ。ほら配信ももう切ろ。もう限界です。監督、一刻も早く切って。電気じゃなくて配信。早く終わって。